皆さんこんにちは。東京都の離島八丈島でラーメン屋をしている店主の国見です。お久しぶりです。夏の間は繁忙期でとても忙しくて、八丈島全体そうなんですけど、久しくYouTube をアップしていませんでした。でも今からまた定期的にアップしていきたいと思いますので、皆様応援よろしくお願いします。早速復活第1弾は海外の方に向けた八丈島の紹介編を撮っていきたいと思います。最近映画やテレビやあと私の YouTube がたくさん見られているおかげで、八丈島も結構認知度が高くなってきたとは思うのですが、八丈島が宝島ということを皆さんに伝わっていない部分がたくさんあると思います。ということで、日本だけでなくワールドワイド的な感じでより分かりやすく作っていきたいと思います。海外の方向けに字幕テロップも用意しているので、ボタンを押してチェックしてみてください。今東京は海外の方にすごく人気なスポットになっていると思います。東京タワー、浅草寺、秋葉原、お台場、言い出したらキリがないぐらいたくさんあるんですけど、そんな華やかな喧騒の町東京から離れて、同じ東京都なんですけど、離島の八丈島を紹介していきたいと思います。なぜ八丈島なのか、それはズバリ私が言うからです。そして私の他にも八丈島は八丈島にしかない魅力に本当に溢れている島であります。自然の豊かさや美しさはもちろん、文化、歴史、アクティビティ、グルメ、あと星空、もう美しい夜空、星空、あと絶景ですね、景色、それから美しいだけじゃない、もうダイナミックなものがあるのが八丈島です。この星空を見てください。絶対に東京では見られない絶景です。で、こんな感動は序の口です。ぜひこの動画を見ていただいて、八丈島に興味を持っていただけたら嬉しいです。まず八丈島ってどこなのっていうところから説明していきたいと思います。八丈島は東京から南へおよそ 270km 離れた小さな島です。東京から飛行機もしくは船で行くことができます。成田空港から直行便は出ておらず、羽田空港から来れます。成田空港から羽田空港まではリムジンバス、京急のエアポート快特、タクシーで移動します。一番早くて安い方法は電車です。エアポート快特は130分前後の移動時間で、運賃は1800円くらいです。羽田空港からは ANA のみ就航してます。1日3便の就航です。飛行機に乗ってる時間は50分ぐらいです。もう一つの方法としては、私のおすすめなんですけど、船というのがあります。東京の竹芝から10時間くらいで八丈島に着きます。竹芝に出港するのが夜の 10時ぐらいなので、酒を買い込んで東京湾を眺めるとですね、夜景がとても綺麗、飲みながらあと寝ちゃえばいいっていうおすすめの八丈島への来方です。ここで一つ八丈島に来る注意点です。宿、レンタカー、これは来てから予約しようと思っても取れないということが多いので、必ず宿、レンタカー、足の確保ですね、それの予約をしてから来島することをお勧めしています。このことに関しては以前の動画でも詳しく説明しているのでチェックしてみてください。八丈島の移動手段はバス、レンタカーとレンタル自転車と徒歩
ます。レンタル自転車は数がとても少ないので、こちらも先に予約が必要かと思います。でもやっぱり一番のおすすめは徒歩です。せっかくこの豊かな自然な、景色のいい八丈島に来たならば、ゆっくりこう歩きながら景色を見ながらお散歩がてら歩いての移動が私的にはおすすめです。言葉が通じない異国の地でもしも災害に遭ってしまった場合、やっぱりとても不安で心細くなってしまうと思います。ですので観光をする前にあらかじめ注意点をお伝えしたいと思います。ポイントとなるのが、この地図を手に入れることです。下の概要欄からダウンロードできます。自分のいる位置を知っておくこと、整備が不十分な場所へむやみに行かないこと、電話ができるように充電をしっかり確認しておくこと、飲食料を常に持っておくことが大事だと思います。八丈島は崖だったり岩がゴツゴツしていたり、きれいに整備されていない場所がとてもたくさんあるので、むやみに地図に載ってないとことかそんなところに行かないように、これはぜひ、覚えておいてください。行かないようにしてください。過去にも滑落事故で連絡が取れなくてとても大変になったこともありましたので、ぜひこれだけは守っていただけたらと思います。離島は東京都と違って携帯の電波が届かないところがたくさんあるので、ぜひ注意してください。八丈島のいろんなところにハザードマップは置いてあるんですけれども、ぜひ楽しむ前に概要欄からダウンロードして手に入れて、しっかり下見をして、そして楽しい旅をしていただけたらと思います。合わせて AED のある場所と公衆トイレのマップを概要欄に貼っておくので、こちらもチェックしてみてください。離島ならではですね、東京の観光とは違うところありますもんね。あります。そして羽目を外すね羽目を外しがちなんですよね。それで大事故につながったりしたら、せっかくの旅行が台無しになってしまうので、ぜひ事前のチェックを怠らずに楽しい旅をしてください。そしてとても大事なことがもう一つ、この動画を見た外国人の旅行者の皆さん、八丈島といったらラーメンレンゲです。お待ちしてます。もし外国の人来たらなんて挨拶するんですか？ハロー違うな、どうしよう。ハローじゃないの？ハローじゃないの？いいです。ハローそしてうちは外国人さん用の地図がまだできてない。作ろうとしてる途中なんです。まだできてない。できたら、できたらもうそれ見せて。できたらお知らせします。海外の人じゃなくて海外向けの新聞の取材を。じゃあこれです。読売新聞のジャパンニュースってこれにすごいですよ。カラーで結構大きく載りました。じゃあこれももしよかったら全部レンゲの生い立ちとか成り立ちとか、このカラタンメンっていうのが名物なんですけど、そんなことが書いてあるので概要欄に貼っておくので、ぜひ海外の皆さん読んでレンゲに来てください。日本にはたくさんの綺麗なところ、見どころのところがあるんですけれども、ぜひ東京都の離島八丈島にも足を運んでいただけたら嬉しいです。時間がない時は1便で来て最終便で帰るっていう日帰りコースもやろうと思えばできます。皆さん待ってます。また見てね。バイバイ。